横浜市事業評価会議をここで閉会したいと思いますが、閉会にあたりまして主催者を代表いたしまして横浜市の鈴木総務局長にご挨拶をお願いしたいと思います。よろしくお願いします。総務局長の鈴木と申します。本日一日非常に長い間ですね、熱心なご議論をいただきまして本当にありがとうございました。また傍聴されている皆さんもですね、大変貴重な土曜日でしたけれども、貴重なお時間をですね、一日お付き合いいただきまして本当にありがとうございました。私も一日傍聴というわけでもないんですが、ずっと熱心なご議論を聞かさせていただきまして、3つのテーマに参加をさせていただきました。非常にやっぱり気づきといいますか、その我々が普段考えていることはまだまだ甘かったり、あるいはその意外にその気づいてないことがあるんだなということを大変考えさせられました。で、例えばですね、ここでのテーマで言えば、局区のやっぱり縦割りをもう少し直した方がいいんじゃないのかと。施策を考える上でですね、局は局の立場でやってる、こっちの区は区の立場でやってる、あるいはこっちの A 局は B 局はっていう、そういう話が必ず付きまとってですね、そのために効果的になってなかったり無駄があったりっていうことが結構多いんじゃないかという指摘は大体どのテーマでも共通して出てきましたので、このことについて先ほど、先生のご指摘もありましたけれども、総務局としては真剣に受け止めなければいけないことと、いうふうに考えております。また税金の執行者としてやはりコンピューターシステムを作るにしてもですね、非常に甘い計算でやっているようではやっぱり良くない。要するに計画通りになったのかどうか、あるいはその計画がどういうふうに進行しているのかということを厳格に掴んでいくような、そういう姿勢を我々自身が持たなければですね、到底市民の、税金を払っている市民の納得が得られない、いうことも非常に厳しく痛感させられました。こうしたことを踏まえてですね、24年度の予算編成の中に反映をさせていきたいというふうに思っております。で、実は24年度の予算編成、今真っ最中でございますが、大変ご多分に漏れずというか、全国津々浦々がそうだと思いますけれども、非常に財政状況が厳しい、好転しない。それどころか、震災の影響がもろにですね、23年度、今年よりはむしろ24年度、25年度に本格的にその影響が出てくる、いうこともありましてですね、大変厳しい、編成を強いられておりますが、そうだからこそですね、今こそやはり知恵を絞って、今日のような議論を踏まえたですね、いい予算が編成できるように頑張っていきたいと、いうふうに思っております。以上、簡単でございますが挨拶させていただきます。本当に今日は熱心なご議論ありがとうございました。どうもありがとうございます。それでは今日一日進行役を務めさせていただきました私の方からも、最後に一言申し上げたいと思います。まずは構成員の皆様、長時間にわたり活発な討議ありがとうございました。それから、傍聴してくださいました市民の皆様 も長い時間お座りいただき、お付き合いいただき、どうもありがとうございました。去年今年と進行役を務めさせていただきまして、いわゆるどっかの国の事業仕分けと違って、どっかに一つの落としどころがあって結論を出すという、そういった形じゃなくて、いろんな立場の方がいろんな考えをお持ちになっている、それを出して、それを市あるいは受け止めて、そして行政に反映させていくと、こういう仕組みだと思ってます。そういう意味ではですね、今日3つの事業それぞれ意義を感じて評価する意見が多くありましたと同時に、今後解決すべき課題、心すべき課題もたくさん出たように思います。市の財政状態大変厳しいと先ほど何度か発言がございました。選択と集中、今日午前中林市長もおっしゃいました。これをですね、対処交渉からどれを選び、どれを捨てるのか、これは同時に今日お出になっている市議会議員の皆様のですね、大きなテーマでもあるかと思います。ぜひ市政に反映させていただきたいと思いますし、それぞれの部局の方々については、今後ともそれぞれ所管のお仕事を今日の結果を反映させてやっていただきたいと思います。本当にありがとうございました。
これにて終了させていただきます。